今現在ご飯食べ中です。今のズームしているんですけれども、すごい勢いで食べています。こんな風にね、今動画で撮ろうかなって思ったんですよ。ほら、ちょっと、こんな風にね、しています。こんな風にね、カメラの方向きました。めちゃくちゃお腹空いてないんです。お腹空いてるんですよね。それでね、ピッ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 って言いながら食べてます。今現在。これがヒナの状態の時のでさ。それでね、今暑いって言ってるんですよね。スイカの作ってくるから。じゃじゃ泣いてる時がその仕草です。可愛いと思うでしょうか。可愛いと思ったらチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。今更だけどね、ごめんなさい。ちょっとズームしますね。これをね、さっきやってたんですよ。羽を振り当ててピピピピピピピって。それでね、今使っています。おうちと同じです。本当にヒナです。はい、じゃあ、ここまで。一回待ってね。それでは、参ります。次。